トウと言います。こんにちは、こんばんは。今日は雨ね降っちゃってすいません。いつもここ来るためにだね。朝から起きてきましたよ。どうも本当にありがとうございます。もうちょっとで終わるのでね、風邪ひかないように帰ってくださいよ。ですね、ちょっと そうですね。元気ですか？元気よね。すみません。ちょっと皆様に聞いてもらいたくてですね、紙を、通訳をしてもらえるんですけど、お願いします。いやごめんね、本当に雨降ってね。すいません。遠いでしょ？よかったよね。来てよかったわ、本当に。かっこいいくらいで。いないな。なんか通訳をしてくれるというお姉さんが。はい、そっちにいるんで、ちょっと出てきて喋ってもらった方がいいかもしれないですね。はい、この一つのマイクを共有する形ですか？じゃあ初めての共同生活じゃないかな。はい、じゃあ、すいませんね、なんか時間取らしてね。はい、あ、マイク来る。ちょうどですね、1年前の今日、午後の2時、46分に、東北地方に、日本の東北地方ってのがあるんですけど、東北地方に、マグニチュード9っていう大きい地震が起こりましたっていう。刚好距今一年前的今天下午2点46分日本东北地方发生规模9级的大地震。その地震での津波で岩手と宮城と福島の、太平洋岸の、町が流されてです。破壊されて、たくさんの人が亡くなりました。その数は、1万6000人と行方不明者を入れると2万人にも及びます。因为地震所引起的海啸波及岩手、宫城、福岛，造成这些太平洋沿岸城市被大量破坏，以及许多人伤亡，死者人数更高达16000人，再加上失踪人数，更是超过20000人。1年経った今も、多くの人が、亡くなってしまった自分の町と家に帰れずに、避難生活を強いられています。そして原子力発電所は壊れて止めることもできるのに、放射能をまだ流し続けています。经过一年，至今还有许多人在自己的城市里无家可归，只能勉强生活在避难所里。同时因为核电厂遭受破坏，也不断流泄出放射性物质。僕たち日本人は、2011年3月11日のことを絶対に忘れません。そして愛する人、子供、親を亡くした人、亡くなった人のことを思って涙を流し続けるでしょう。我们日本人绝对不会忘记2011年3月11号所发生的事。一想到痛失爱人、子女、双亲的人们，他们思念亡者的心情，肯定是泪流不止吧。僕たちは日本の代表でも何でもないただのバンドなので。
支援活動を精力的にすごくたくさんできてるわけでもないので、ちょっとおこがましいのは重々なんですが、この場を借りてですね、震災復興支援をしてくれたたくさんの台湾の方々に感謝をお伝えしたいです。ありがとうございます。我们既称不上是代表日本的乐团，但在日本也并非全力投入救灾复兴的活动，虽然我们心有余而力未逮，但希望借由这个地方来表示，来向许多帮忙灾后重建的台湾朋友们表达谢意，真的是非常谢谢大家。そして、皆さんにはこれからも3月11日には日本で大きな地震があったんだよなと、ちょっとでいいので思い出してほしいです。東北地方、日本に暮らす子どもそして、台湾全世界の子どもたちの笑顔と、未来を祈ってください。人を祈る人を思う力でいろんなことが良くなるということを、僕は信じています。今后希望大家能够稍微想起，在3月11号，日本曾经发生过一场大地震就好。请大家多多关心，不论是住在日本东北地方，或是日本各地、台湾、全世界的孩子们，他们的笑容与未来。我相信这份关心的力量，一定能够让世界变得更加美好。今日こういう日にですね、台湾で。僕らが演奏させてもらってるのも何か意味があるような来てんね、感じがするので、今日本当どうもありがとうございます。本当に光栄に思ってます。もうちょっとだけやりますんで、ありがとうございます。在今天这个日子，我们能够在台湾表演，相信一定有一切它的意义存在。我们也感到非常荣幸，真的谢谢大家。
ありがとう。